皆さん、こんにちは。MBA ラウンジの川尻です。どうでしょうかね。最近皆さん、いかがお過ごしでしょうか。6月に入ってね、雨の日も、多くなってきますけれどもね。ちょっとね、私、今月、北海道に行く予定がありまして、実は初北海道なんですね。実は旅行なんですけど、ちょっとね、旅行で、行ってきます。なかなか海外はいろいろ行くんですけど、国内っていうのはあんまり行ったことないもんですから、ちょっと楽しみだなというふうに思ってます。どんな感じだったかっていうのも簡単に、いつか報告できればなと思います。というわけで、今日の MBA ラウンジラジオ、スタートです。はい、というわけで、MBA ラウンジラジオ始めたいと思いますけれども、今日はですね、ちょっと女性の方にぜひ聞いてほしいなというような内容でお届けします。要は女性こそ MBA 留学するべきだよという話なんですね。いろいろこう社会の女性の進出っていうのがね、いろいろこう話題になっていますけれども、やっぱそういったことを考えると、女性もですね、どんどん男性に負けないように進出していくことがすごく重要だと思うんですね。MBA ラウンジのクライアントさんでも半分ぐらいですかね、女性の方がいます。本当に皆さんね、頑張ってらっしゃって、私費の人もいれば社費の人もいますけど、本当にこうアグレッシブにね、皆さん頑張ってますね。といっても非常にこう皆さん礼儀正しくて、すごくこうやっててね、やりがいがあるし、ぜひ希望のねところに合格できるよう一生懸命私もサポートさせてもらってますけれども、女性の方がなんで MBA を絶対やるべきなのかということについてね、今日ちょっと説明したいと思っています。まず一つ目の理由なんですけど、3つあるんですけどね、一つ目の理由は、実は MBA は女性の方が合格しやすいんですね、というのが実はあるんです。やっぱりダイバーシティっていうものを聞いたことありますかね。ビジネススクールでもやっぱりいろんなこう学生、いろんなあらゆる国籍とか、業界とかね、バックグラウンドが異なる人、いろんな人をこう混ぜたいわけなんですね。で、それは性別っていうのもあって、やはり男性ばっかりにしたくないと。いうのもあって、フィフティフィフティでやっぱり女性の数も増やしていきたいというところが多いです。大体多いところでも60対40で男性が多かったり、70、30だったりね、そういうことはあるので、やっぱり女性の人気は非常に高いんですね。もっと女性の数を増やしたいというところがあって、だからもしね、男性で全く同じようなスペックだったら 女性の方が合格するようになっているんですね。実際、いろんなこうアドミッションの方と話していく中で、やっぱりそういう話出ます。特に日本人の女性っていうのは、やっぱり他の国に比べてね、少ないので、ビジネススクールのあるインフォメーションセッションですね、某スクールに参加した時ですね、大体こう20人ぐらい来たんですかね、20人ぐらい来て、ある日ね、で女性が3人だけだったんですよ。で、そのインフォメーションセッション終わった後、そのアドミッションの人が私のところに来て、女性が少ないねという話をこうしてね、もっと
日本人の女性をちょっとリクルートしてほしいというような話もあったりしました。なので、そういったこうダイバーシティの要素から女性が合格しやすいというのがあるので、ぜひね、ビジネススクール側も求めているわけですからね、まあ、そこら辺をこう優位にね、進めることができるかなというところがあります。そして2つ目なんですが、やっぱり日本のやっぱり女性の社会進出っていうのはやっぱ遅れてるなっていうことは実際としてあって、やっぱそういったね、日本人の女性の方が海外のスクールとかね、そういったとこ行って、で、海外のビジネス界を見てね、やっぱ女性の進出は本当にこう、海外では本当に進出多いんだなと。まあ、先進国ですけどね。そういったことをこう、もっとこう、実感するいい場所かなと思うんですね。MBA 留学というのがね。やっぱり、海外、先進国行くとよくわかるのが、やっぱりいろんな企業とかね、マネージャーとか、やっぱ女性の人が多いです。まあ、皆さんももし海外で関わるような仕事をしていれば、取引先とか結構女性のマネージャー多いなっていう印象を持ったりしませんかね。実際そういった機会あった人は結構思うと思うんですね。まあ、それぐらいやっぱりまあ、特に欧米中心に女性の進出がしているというのをまず実感してほしいと。で、自分も彼女たちにね、負けないように、まあ、ビジネスの世界でこうキャリアを積んでいこうというモチベーションになりますから、その意味でもぜひこう世界の女性のね、社会進出を実感してほしいというのが2つ目ですね。そしてですね、3つ目は、まあ、これからの時代ですね。もう主流というかトレンドはやはり女性がどんどん進出してくる社会というのが今後のトレンドですね。まあ、少なくとも減っていくってことはないと思います。増えていくという形で、まあ、日本は、まあ、多分日本もそうなっていくんだと思うんですけど、まあ、欧米特にね、中心にこれから女性のマネージャーの比率も増えていくはずです。日本もきっとそうなっていくはずです。ベンチャーとか外資系中心に。で、ゆくゆくは日本の、ね、伝統的な企業もそういうふうになっていくはずです。やっぱりそういうようなこう取り組みをね、企業の方もしているはずなので。というとですね、これから女性で MBA レベルの知識を持った、スキルを持った人っていうのはこう求められていくはずなんですね。その時に、やっぱそういった準備ができていることが大切かなと思います。まあ、どうでしょうかね。まあ、3年後とか5年後にはもっともっとこう、女性のマネージャーが求められると。ね。で、その時に、このね、そういったポジションに興味あるけれども、まだ MBA 取ってなかったり、知識とかね、経験がちょっと浅いということになると、やっぱりね、その機会をこう、逃してしまうわけで、それこそ3年後、5年後に来たるべき女性の社会進出が盛んな、こう、社会のね、その時期に向けて、今のうちからこう、仕込んでおくというような感覚ですかね。そういった感覚で、MBA を今のうちからこう、準備して、取得すると。マネージャーとしての、準備は万端ですというような、まあ、スケジュールというか、キャリアプランというのが、まあ、いいんじゃないかなというふうに思いますね。というこの3つの理由からですね、まあ、女性こそ MBA を取得するべきだというふうに思います。まあ、実際大丈夫です。私のクライアントさんも女性の方本当に多いですし、彼女たち本当に頑張ってます。まあ、女性ならではのね、視点から、まあ、どういうふうにエッセイ書いたりいいのかとか、インタビューのね、やり方とかっていうのも私も熟知してますので、ぜひですね、そういったこう MBA を目指す女性の方にもっともっとこう頑張ってもらいたいなと、いうお話でした。
それではね、また次回どうぞよろしくお願いします。